ワークアウトパートナーの井上大河です。いつもありがとうございます。今回は巻き肩の方に向けた改善ストレッチについてご紹介をしていきます。今回も前半でストレッチ方法のご紹介、そして後半でその巻き肩になってしまう理由などについてご紹介をしていきますので、また興味のある方は後半も見ていただければと思います。では巻き肩改善のストレッチについてご紹介をしていきます。今回行うストレッチは胸のストレッチと腕のストレッチになります。胸につきましては、以前違った動画でストレッチ方法をご紹介しましたが、今日はまた少し違った胸のストレッチをご紹介していきます。まずこういった椅子など座った状態、または立ってもらっても大丈夫ですが、その状態で両手を横に開きます、はい、そのままですね、この胸を伸ばすイメージでぐるぐるっと回していただきます、はい、こんな形ですね。少し手を後ろに下げながら、回していきましょう。ではこの状態で20秒間行います。特にこれはトレーニングではありませんので、リラックスをしながらこの胸が伸びていくようなイメージで行っていただければと思います。はい、ではゆっくりと下ろしていきましょう。では続いては腕のこの表側伸ばしていきたいと思います。手を横に伸ばして、そのまま親指を下に向けます、はい、下に向けたまま手を後ろへ伸ばす。この時に腕の表が伸びている感覚です。ただ人によってですね、この角度を変えてみることで、あ、ここが一番伸びてるなという場所見つかるかと思います。伸びてるなという場所でさらに後ろに下げていただきまして、ではこの状態で20秒間伸ばしていきましょう。少しですね、この感覚がなんか気持ち悪いなという方は、またこう簡単に動かしながらでも大丈夫ですので、動かしながら腕の表側伸ばしていきます。はい、ではゆっくりと戻していきましょう。はい、では以上となります。胸と腕の表のストレッチですね、行ってみてください。では今回巻き肩の改善として胸と腕の筋肉をストレッチしました。まず巻き肩になってしまう理由は様々な要因がありますが、今回行った胸と腕の筋肉ですね、まず胸、こんな形で胸の筋肉があります。でこのついている場所、この場所になるんですが、このついている場所が縮んでしまう、硬くなってしまうことで、だんだんと体がこう前に行く、これ猫背の時にもご説明をした理由と一緒になります。そしてもう一つ、この腕の筋肉ですが、こんな形になってます。この腕の筋肉はこの骨ですね、腕の骨から肩甲骨についてます。そのためこの筋肉が硬くなってしまうと、やはり同じようにこう前に出てしまう、はい、なのでこの筋肉を伸ばしてあげる、緩めてあげることで巻き肩を改善していくといった形となっております。またその他もですね、さまざまなアプローチ方法がありますが、今回はそういった形で胸と腕にフォーカスをしておりますので、そんな意識で行っていただければと思います。では今回は以上となります。ありがとうございました。